A wise man writes that common sense is not common. When I say you see a panoramic view of Mars in the painting of Young Mona Lisa, a photographic map of the Arctic Ocean in a Japanese bronze mirror, or Venus de Milo has a male genital organ, you may say it is ridiculous because it is your own common sense. Then how about this when I say Madonna or Virgin Mother is Lamia, the worst witch in the painting painted by Leonardo da Vinci? You may also say it is ridiculous because it is your own common sense. However, common sense so often blinds us. Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. I wrote to Mr. Nico Girardi, my friend, in Rome, Italy, as follows. As I have discovered that the name of Leonardo da Vinci is an anagram of the name of Andrea del Verrocchio, Leonardo's master, and then I just wonder why these names are written in English. Yes, in English. They were Italians, and therefore I just wonder why they did not use Italian letters or Italian for their names to write their names in official places. Why in English and why not in Italian? Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. Nico-san へ。私はレオナルド・ダ・ヴィンチの名前は彼の師匠であるアンドレア・デル・ヴェロッキオの名前の文字を並び替えてできたアナグラムであることを発見しましたが、問題が残ります。これら二人の名前は英語表記になっています。英語です。どうして英語なのでしょうか。どうしてイタリア語ではなく公式の場で英語を使って自分の名前を書いたのでしょうか。なぜ英語なのか、なぜイタリア語ではないのか、どうか教えてください。広志林、浜松市、ジャパン。レオナルド・ダ・ヴィンチという名前は彼の師匠であるアンドレア・デル・ヴェロッキオの名前の文字を並び替えてできた、つまりは捏造された名前であると私林博士は発見しましたが、問題が残ります。これらの名前は英語表記で表記されています。どうしてイタリア人だったはずのレオナルド・ダ・ヴィンチが英語表記で名前を書いたかということです。まあ、それに対してニコ・ジェラルディさんがこう教えてくださいました。イタリア人というのは日本人のように高い国家意識を持っていません。個人的で自分勝手な国民性で、ガリバルディによって作られた国にしても、イタリア人のために作られた国ではなく、使う言語にしても、その都度公務や公益においてはより力のある国、例えばロシア、英国、フランス、スペインなどの国の言語を干渉的に使いました。ニコ・ジェラルディより2018年10月12日。これで最後に残された謎、つまり疑問が解消されました。モナリザはラミアのサン、英語で息子という意味ですけども、ラミアの息子
ということになりますが、なぜ英語なのか、英語で良いのか、その謎が解けたということになります。今ご覧いただきますように、岩窟の聖母の中に描かれているマリアはラミアです。そしてモナリザはラミアの三息子のアナグラムであったというわけです。 by 林博士発見です。 Thank you very much Nico Girardi. Bye. Mr. or Miss Tetz 28 wrote to me on August the 27th, 2018 as follows. The name of Mona Lisa may be an anagram of Maria San by replacing alphabets in a different order. Anagram is a sort of a word or phrase made by using the letters of another word or phrase in a different order, and Mr. or Miss Tetz 28 claims that Mona Lisa is an anagram of Maria San or Maria's son. Thank you very much for this information, Mr. or Miss Tetz 28. Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. 今ご覧いただいていますように、モナリザのアルファベットを並び替えるとマリアさんとなります。つまりモナリザはマリアの息子であるという意味になります。鉄28さんからのご指摘です。どうも鉄28さん、ありがとうございました。鉄28さんからいただいた情報がモナリザの謎を解く大変重要な鍵となりました。で、私はモナリザをですね、鉄28さん流にアナグラムによって文字を並び替えてみました。つまりモナリザを並び替えるとラミアの息子となります。もう一度繰り返します。モナリザを並び替えるとラミアの息子となります。つまりモナリザというのはラミアの息子なんだよという意味になります。魔女中の魔女、それがラミアということになります。上半身が女性で下半身が大蛇の妖怪です。繰り返します。上半身が女性で下半身が大蛇の妖怪です。そのラミアについてウィキペディア百科事典は次のように書いています。ラミアはギリシャ神話に登場する古代リビアの女性で、ゼウスと通したためヘーラーによって子供を失い、その苦悩のあまり他人の子を殺す女怪と化した。眼球を取り出すことができるが、これはヘーラーに眠りを奪われた彼女にゼウスが与えた能力とも言われている。ラミアは古くから子供が恐怖する名前としてしつけの場で用いられたと。そしてそのラミアをあのレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通して1500年後のイエスが岩窟の聖母の中に描き込んでいました。岩窟の聖母の中のラミアをどうかご覧になってください。Thank you.
ではラミアというのは誰なのか、それについても1500年後のイエスはミケランジェロ・プラノルティという芸術家を通して私たちにメッセージを残してくれました。Jesus Christ, or as a matter of fact, Christ after 1500 years left many messages to us human in the Renaissance, and here the one about Maria and Christ. Who are Maria and Christ? Where do Maria and Christ come from? Here in this video,You wouldn't know my answer to this question. ルネサンスという時代に、1500年後のキリストは私たち人間に多くのメッセージを残しました。ここで紹介するのはマリアとキリストについてのメッセージです。マリアとキリストとは誰なのか？マリアとキリストはどこから来たのか。この動画の中で私の答えを皆さんにお見せします。広し林、浜松市、ジャパン。ミケランジェロなる1500年後のキリストの操り芸術家が描いたとされる天井画がシスティーナ礼拝堂の天井画です。その天井画のほぼ中央にその絵があります。この絵に注意してください。この絵を拡大してみます。で、この絵の向かって左側にイチジクの木が描かれています。イチジクの木です。そしてその右にですね、イチジクの実が描かれています。この絵が何を意味するか、もう皆さんお分かりですね。この左にいる人物がアダムということになります。アダムです。そしてその右にいるのがイブということになります。イブです。そしてこの絵の中央部を見てください。下半身が大蛇の人物が描かれています。一般にリリトと言われてますけども、リリとは、下半身は大蛇ではありません。が、なぜ、ミケランジェロはここで大蛇を描いたかということなんですね。それは、セント・ジェロームが翻訳したバルゲート、すなわち、ラテン語の聖書の中では、リリとイコールラミアとなっているからです。ラミアというのは、下半身が蛇の魔女でした。そして、人間の子供を食べていました。そしてその右にいるのがアダムとイブの子供のカインということになります。その右にいるのはカインの妹でもあり、妻でもある人物ということになります。この中央のもう一つこのリリトイコールラミア、バルゲートによればリリトイコールラミアなんですけども、この人物に注意してください。つまりこれがダヴィンチによればですね、マリアということになります。そして向かって右にいるのが、ミケランジェロによればですね、これがキリストということになります。で、簡単にこの絵の中に示されている、人物関係をおさらいしておきます。中央がアダム。そしてアダムの最初の妻がリリトです。が、バルゲートの中ではイコールラミアとなっています。セント・ジェロームはラミアと翻訳しました。そしてアダムとイブですね。その間に生まれた長男がカインということになります。そしてその、まあ、妹イコール妻がその人物、右の人物ということになります。まあ、こういう人間関係にあるということです。一方、1500年後のキリストの操り
芸術家であったレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通してですね、1500年後のイエスはこの絵を描き残しました。岩窟の聖母ルーブル版です。その岩窟の聖母の中央のマリアに注意してください。このマリアは上半身が人間で下半身が大蛇のラミアです。まあ、このような形で、1500年後のイエスは今度はレオナルドを通してここに描かれているマリアというのはラミアのことなんだよということを示しています。マリアの胸の模様、色、形ですね。それから、形と言いますか、風合いですね。そして、感じですね。と、左に伸びている岩の、まあ、質感と同じであるところに注意してください。つまり、このような形で、1500年後のキリストは、まあ、いわゆる、レオナルドという操り芸術家を通して、まあ、ここに描かれているマリアというのはラミアのことなんだよということを示しています。みんな、マリアの胸の部分です。左が、まあ、後ろに左側に伸びている岩の部分です。同じように、明度を上げてみた、見ました。あるいはコントラストを上げてみました。ガンマを落としてコントラストを上げてみました。全く同じであるということに皆さんもお気づきになると思います。繰り返しになりますが、このような形で、1500年後のキリストは、マリアというのはラミアのことなんだよということを、私たち人間に教えているということになります。まあ、ここが今日の一つの重要なポイントですから、もう一度皆さん自身で確認してください。つまり、中央に描かれているこのマリアという人物はですね、魔女中の魔女、なわちラミアであるということになります。そして、1500年後の、まあ、キリストがですね、まあ、描いたセント・ジェロームの絵はですね、そのまま、ベロッキオのセント・ジェロームの絵と一致し、そのセント・ジェロームの翻訳したラテン語の、聖書によればですね、リリトイコールラミアということになるわけです。ここで、まあ、ミケランジェロ、そしてダ・ヴィンチ、そしてセント・ジェロームのイデオロギーが一致するということになります。そこが重要です。もう一度確認しておいてくださいね。ここに描かれているマリアは、ラミアであるということですね。そして、ラミアイコールリリトという説は、ラテン語の聖書のヴァルゲートに書かれている内容と一致するということです。つまり、セント・ジェロームが翻訳した聖書の内容と一致するということです。で、中央がですね、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が書いたとされる岩窟の聖母の中のマリアです。そして、左右が、まあ、ラミア、現代アートにおけるラミアということになります。まあ、魔女ですから、良いようには表現されていません。つまり、このような、まあ、魔女中の魔女ですね。そして、人間の子供を、まあ、食用としていた、ということです。それが、ラミアなんですね。つまり、このような形で、岩窟の聖母の中の、マリア、イコール、ラミア、イコール、リートであり、そのラミアは、人間の子供を食べていたということになります。左下の子供、一般にはイエスと言われてますけども、これはラミアの餌ということになります。まあ、右下に書かれている子供の方がイエスということになります。ですから、左下の子供は手を合わせて、あたかも命乞いをしているかのようにも見えます。そして、マリアの指先が、その子供の皮膚の下に盛り込んでいます。次に、ミケランジェロなる画家が描いたとされるカッシーナの戦いの絵です。この中に、1500年後のキリストは重要なメッセージを書き残しています。これがカッシーナの戦いですけども、この絵の中には一文字の形で、つまり隠し文字の形で775027という数字が表現されています。注意深くご覧ください。左から775027という意味です。この775027が何を意味するかですけども、まあ、ヘブライ語って言いますかね。実際にはジューイシって言いますけども、ユダヤのゲマトリア、いわゆるまあ、わかりやすければ暗号によればですね、77というのはキリスト、号令は聖書のビブリカルという意味です。そして27がカインという意味です。まず、このような形で、
まあ、暗号的に、まあ、表現したということになります。ゲマトリアです。で、ゲマトリアについて簡単に説明しておきたいと思います。要するに、まあ、カバラ、非数学にのっとった、まあ、表現方法だということですね。要するに、まあ、いろんな言葉などをですね、言葉あるいは単語をですね、まあ、数字で表したのがゲマトリアということになります。神秘主義のカバラに基づくものであると。まあ、それによりますと、7というのは、繰り返しになりますけども、キリストを意味します。そして、号令は、ビブリカル、なわち、聖書のという意味です。ここが重要です。まあ、こうした数字、そして暗号をですね、まあ、ミケランジェロなる画家を通して、1500年後のまあ、キリストがですね、私たちにメッセージを残したということになります。そして、27が、カインという意味になります。で、これら、7、7、5、0、2、7をですね、つなげて読みますと、キリストは聖書のカインであるという言葉が浮かんできます。つまりこのような形で、まあ、ミケルアンジェロなる画家を通してですね、繰り返しになりますけども、1500年後のキリストは、つまりキリストというのはね、聖書でいうカインのことであるってことを、なんだよってことを示したということになります。これが、まあ、そのメッセージということになるわけですね。注意深くご覧ください。左から775027と書いてありますね。by 林浩司発見ですよ。つまり、このような形で、1500年後のキリストは、ミケランジェロなる操り芸術家を通して、私たちにメッセージを残したということになります。繰り返しになりますが、ここが今日の重要なポイントです。77、クライスです。号令は、ビブリカルです。そして、27が、ケイン、つまり、カインということになります。こうして、まあ、この内容とですね、そして、ミケランジェロが書いた天井画の内容と、そして、まあ、ダヴィンチなる画家が書いたとされる、岩窟の聖母の中に表現されているメッセージと、一貫性を持って、と言いますか、一連性を持って、繋がっていくということになります。そして、その、基本はですね、先ほども言いましたように、セントジェローム、500年後のキリストということになりますが、のセントジェロームが翻訳したラテン語の聖書の内容とも一致していくということになります。そして、セントジェロームをですね、ベロッキオ、そしてレオナルドがですね、同じように描いています。他にも、ラファエロも描いています。シヌレリも書いています。ともかくも、775027はですね、キリストは聖書でいうカインであるという意味です。ここが重要です。つまり、カインこそがキリストであるという意味です。逆に、キリストというのはカインのことだよということにもなるわけです。まあ、このようなメッセージを、1500年後の、キリストが残したということになります。まあ、ついでですけども、カインというのは、まあ、先ほど言いましたように、アダムとイブの子供なんですけども、まあ、嫉妬に駆られて、弟をね、殺害してしまうわけですね。まあ、そのことを、まあ、聖書は詳しく説明しています。まあ、アベルの方のね、まあ、羊が褒められたもんですから、まあ、それに嫉妬したカインがですね、自分は野菜を育てていたんですけどもね、嫉妬したカインがアベルを殺すという話です。まあ、それは聖書の内容をそのままここに紹介させていただきました。それが、まあ、キリストだっていうことをですね、1500年後のキリストは、やはりこう、操り芸術家のミケランジェロを通して、私たち人間に伝えたということになります。で、いよいよ、核心部分です。もう一つ、神聖な礼拝堂の天井画に注意してください。最初から簡単に
おさらいしておきます。システィーナ礼拝堂の天井画にミケランジェロなる画家はこのような絵を描き残したと言われています。その中央部にこの絵があり、イチジクの木が描かれ、イチジクの実が描かれています。で、左にいるのがアダム、そして右にいるのがイブということになります。そして、ここにいるのがリリトということになりますけども、一般にはリリトイコールラミア説はありませんけども、セントジロームの翻訳したバルゲートのラテン語の聖書によれば、リリトイコールラミアとなっています。そして、その右にいるのが、まあ、その息子のカインということになります。そして、さらにその一番右にいるのが、カインの妹イコール、まあ、妻ということになるわけです。その証拠が、この手を見てください。この、まあ、いわゆる、まあ、カインの手ですよね。この手の中指と、薬指がくっついている点に注意してください。これは、今でもなく、シグラム・マラーノの手です。マラヌスの手です。マラの手ののはですね、もともとは隠れユダヤ教徒の別称でした。ユダヤ教徒たちは、まあ、カトリックの迫害を恐れてですね、まあ、隠れて、まあ、表ではカトリックの信者のふりをしながら裏でユダヤ教を信じていました。で、右の絵はですね、やはりミケランジェロがシスティーナ礼拝堂の天井画に描いた神の絵ですけども、この絵での中でもやはり中指と薬指がくっついています。マラナス、シグラムマラナスの手です。マラナの手です。そしてこの中で人間と神が手を、指を合わせようとしていますけども、ここでもやはりマラナスの手が表現されています。中指と薬指がくっついている点に注意してください。イコール、これが神のシンボル的なハンドジェスチャーということになります。つまりこのような形で、ここに描かれているのは神イコールキリストなんだよということを示したということになります。シグラムマラロ。すなわち、簡単に言えば、キリストのハンドジェスチャーということになります。その絵をですね、ミケランジェロがシスティーナ礼拝堂の随所に描いているということになります。そして、そのハンドジェスチャーがこの絵の中にも描かれているということになりますね。すなわち、右から二人目は神、すなわちイエス、キリストということになるわけです。キリストということになります。で、これで、まあ、証明できましたね。つまり、中央にいるのが、マリアということになるわけですね。いわゆるラミア、イコール、リリト、イコール、マリアとなっていくわけです。で、右の方が、カイン、イコール、キリストということになっていきます。すなわち、マリア、キリストはですね、それぞれが、もともとは、ラミア、イコール、リリトであり、キリストというのは、カインのこと、ということになります。で、結論ということに、なります。モナ・リザをですね、アナグラムで解読しますと、ラミアの息子ということになります。セント・ジェロームによれば、ラミアイコールリリト、リリトイコールラミアということになりますが、それはさておき、アダムの最初の妻がラミアということになります。そして、アダムとラミアの間にもう一人の息子がいたということになります。それがモナリザということになります。が、アダムはイブと結婚し、その間からカインが生まれます。ですから、ミケランジェロがシスティーナ礼拝堂に描いた天井画が示しているように、ラミアの天使がカインに剣を突き刺しています。多分、嫉妬に狂ったのでしょう。ラミアの天使がカインに剣を突き刺しています。これで全ての謎がすっきりと解けました。鉄28さん、情報どうもありがとうございました。マリアイコールラミアというふうに置き換えてみるとその謎が解けるということです。続けてモナリザの謎、つまりモナリザの名前の中にはマーズ、火星プラスイオン、あるいはアイオンという神の名前が組み込まれていました。それもアナグラムの一つということにありますが、つまりレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通して1500年後のイエスはモナリザの中に二つのアナグラムを組み込んだということになります。もちろんこんな芸当ができるのは
人間ではありません。人間をはるかに超えた知性を持っていた神だからこそできた技ということになります。続く動画をどうかご覧になってください。 Bye for now。Jesus Christ, or, as a matter of fact, Christ, after 1500 years, left many messages to us human in the Renaissance, and here the one about Maria and Christ. Who are Maria and Christ? Where do Maria and Christ come from? Here in this video,You wouldn't know my answer to this question. ルネサンスという時代に、1500年後のキリストは私たち人間に多くのメッセージを残しました。ここで紹介するのは、マリアとキリストについてのメッセージです。マリアとキリストとは誰なのか？マリアとキリストはどこから来たのか。この動画の中で私の答えを皆さんにお見せします。広し林、浜松市、ジャパン。ミケランジェロなる1500年後のキリストの操り芸術家が描いたとされる天井画がシスティーナ礼拝堂の天井画です。その天井画のほぼ中央にその絵があります。この絵に注意してください。この絵を拡大してみます。で、この絵の向かって左側にイチジクの木が描かれています。イチジクの木です。そしてその右にですね、イチジクの実が描かれています。この絵が何を意味するか、もう皆さんお分かりですね。この左にいる人物がアダムということになります。アダムです。そしてその右にいるのがイブということになります。イブです。そしてこの絵の中央部を見てください。下半身が大蛇の人物が描かれています。一般にリリトと言われてますけども、リリとは、下半身は大蛇ではありません。が、なぜ、ミケランジェロはここで大蛇を描いたかということなんですね。それは、セント・ジェロームが翻訳したバルゲート、すなわち、ラテン語の聖書の中では、リリとイコールラミアとなっているからです。ラミアというのは、下半身が蛇の魔女でした。そして、人間の子供を食べていました。そしてその右にいるのがアダムとイブの子供のカインということになります。その右にいるのはカインの妹でもあり、妻でもある人物ということになります。この中央のもう一つこのリリトイコールラミア、バルゲートによればリリトイコールラミアなんですけども、この人物に注意してください。つまりこれがダヴィンチによればですね、マリアということになります。そして向かって右にいるのが、ミケランジェロによればですね、これがキリストということになります。で、簡単にこの絵の中に示されている、人物関係をおさらいしておきます。中央がアダム。そしてアダムの最初の妻がリリトです。が、バルゲートの中ではイコールラミアとなっています。セント・ジェロームはラミアと翻訳しました。
そしてアダムとイブですね。その間に生まれた長男がカインということになります。そしてその、まあ、妹イコール妻がその人物、右の人物ということになります。まあ、こういう人間関係にあるということです。一方、1500年後のキリストの操り芸術家であったレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通してですね、1500年後のイエスはこの絵を描き残しました。岩窟の聖母、ルーブル版です。その岩窟の聖母の中央のマリアに注意してください。このマリアは上半身が人間で下半身が大蛇のラミアです。まあ、このような形で、1500年後のイエスは、今度はレオナルドを通してここに描かれているマリアというのはラミアのことなんだよということを示しています。マリアの胸の模様、色、形ですね。それから、形と言いますか、風合いですね。そして、感じですね。と、左に伸びている岩の、まあ、質感と同じであるところに注意してください。つまりこのような形で、1500年後のキリストは、まあ、いわゆる、レオナルドという操り芸術家を通して、まあ、ここに描かれているマリアというのはラミアのことなんだよということを示しています。右がマリアの胸の部分です。左が、まあ、後ろに左側に伸びている岩の部分です。同じように明度を上げてみた、見ました。あるいはコントラストを上げてみました。ガンマを落としてコントラストを上げてみました。全く同じであるということに皆さんもお気づきになると思います。繰り返しになりますが、このような形で、1500年後のキリストは、マリアというのはラミアのことなんだよということを私たち人間に教えているということになります。まあ、ここが今日の一つの重要なポイントですから、もう一度皆さん自身で確認してください。つまり、中央に描かれているこのマリアという人物はですね、魔女中の魔女、すなわちラミアであるということになります。そして、1500年後の、まあ、キリストがですね、まあ、描いたセント・ジェロームの絵はですね、そのまま、ベロッキオのセント・ジェロームの絵と一致し、そのセント・ジェロームの翻訳したラテン語の、聖書によればですね、リリトイコールラミアということになるわけです。ここで、まあ、ミケランジェロ、そしてダ・ヴィンチ、そしてセント・ジェロームのイデオロギーが一致するということになります。そこが重要です。もう一度確認しておいてくださいね。ここに描かれているマリアはラミアであるということですね。そしてラミアイコールリリトという説は、ラテン語の聖書のヴァルゲートに書かれている内容と一致するということです。つまりセント・ジェロームが翻訳した聖書の内容と一致するということです。で、中央がですね、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる岩窟の聖母の中のマリアです。そして左右が、まあ、ラミア、現代アートにおけるラミアということになります。まあ、魔女ですから、良いようには表現されていません。つまり、このような、まあ、魔女中の魔女ですね。そして、人間の子供を、まあ、食用としていたということです。それがラミアなんですね。つまり、このような形で、岩窟の聖母の中のマリア、イコールラミア、イコールリートであり、そのラミアは人間の子供を食べていたということになります。左下の子供、一般にはイエスと言われてますけども、これはラミアの餌ということになります。まあ、右下に書かれている子供の方がイエスということになります。ですから、左下の子供は手を合わせて、あたかも命乞いをしているかのようにも見えます。そして、マリアの指先が、その子供の皮膚の下に盛り込んでいます。次に、ミケランジェロなる画家が描いたとされるカッシナの戦いの絵です。この中に、1500年後のキリストは重要なメッセージを書き残しています。これがカッシナの戦いですけども、この絵の中には一文字の形で、つまり隠し文字の形で775027という数字が表現されています。注意深くご覧ください。左から7、7、5、0、2、7。
27という意味です。この775027が何を意味するかですけども、ヘブライ語って言いますかね、実際にはジューイシって言いますけども、ユダヤのゲマトリア、いわゆるまあ、わかりやすければ暗号によればですね、77というのはキリスト、号令は聖書のビブリカルという意味です。そして27がカインという意味です。まあ、このような形で、まあ、暗号的に、まあ、表現したということになります。ゲマトリアです。で、ゲマトリアについて簡単に説明しておきたいと思います。要するに、まあ、カバラ、非数学に則った、まあ、表現方法だということですね。要するに、まあ、いろんな言葉などをですね、言葉あるいは単語をですね、まあ、数字で表したのがゲマトリアということになります。神秘主義のカバラ。に基づくものであると。まあ、それによりますと、77というのは、繰り返しになりますけども、キリストを意味します。そして、号令は、ビブリカル、なわち、聖書のという意味です。ここが重要です。まあ、こうした数字、そして暗号をですね、まあ、ミケランジェロなる画家を通して、1500年後のキリストがですね、私たちにメッセージを残したということになります。そして、27が、カインという意味になります。で、これら、775027をですね、つなげて読みますと、キリストは聖書のカインであるという言葉が浮かんできます。つまり、このような形で、まあ、ミケランジェロなる画家を通してですね、繰り返しになりますけども、1500年後のキリストは、つまり、キリストというのはね、聖書でいうカインのことであるってことを、なんだよってことを示したということになります。これが、まあ、そのメッセージということになるわけですね。注意深くご覧ください。左から775027と書いてありますね。by 林博士発見ですよ。つまり、このような形で、1500年後のキリストは、ミケランジェロなる操り芸術家を通して、私たちにメッセージを残したということになります。繰り返しになりますが、ここが今日の重要なポイントです。77。クライスです。号令はビブリカルです。そして27がケイン、つまりカインということになります。こうして、まあ、この内容とですね、そしてミケランジェロが書いた天井画の内容と、そして、まあ、ダヴィンチなる画家が書いたとされる岩窟の聖母の中に表現されているメッセージと一貫性を持って、といいますか、一連性を持って繋がっていくということになります。そしてその、基本はですね、先ほども言いましたように、セントジェローム、500年後のキリストということになりますが、のセントジェロームが翻訳したラテン語の聖書の内容とも一致していくということになります。そして、セントジェロームをですね、ベロッキオ、そしてレオナルドがですね、同じように描いています。他にも、ラファエロも書いています。シヌレリも書いています。ともかくも、775027はですね、キリストは聖書でいうカインであるという意味です。ここが重要です。つまり、カインこそがキリストであるという意味です。逆に、キリストというのはカインのことだよということにもなるわけです。まあ、このようなメッセージを、1500年後の、キリストが残したということになります。まあ、ついでですけども、カインというのは、まあ、先ほど言いましたように、アダムとイブの子供なんですけども、まあ、嫉妬に駆られて、弟をね、殺害してしまうわけですね。まあ、そのことを、まあ、聖書は詳しく説明しています。まあ、アベルの方のね、まあ、羊が褒められたもんですから、まあ、それに嫉妬したカインがですね、自分は野菜を育てていたんですけどもね、嫉妬したカインがアベルを殺すという話です。まあ、それは聖書の内容をそのままここに紹介させていただきました。それが、まあ、キリストだっていうことをですね、1500年後のキリストは、やはりこう、操り芸術家のミケランジェロを通して、私たち人間に伝えたということになります。で、いよいよ、核心部分です。もう一つ、神聖な礼拝堂の天井画に注意してください。
最初から簡単におさらいしておきます。システィーナ礼拝堂の天井画にミケランジェロなる画家はこのような絵を描き残したと言われています。その中央部にこの絵があり、イチジクの木が描かれ、イチジクの実が描かれています。で、左にいるのがアダム、そして右にいるのがイブということになります。そして、ここにいるのがリリトということになりますけども、一般にはリリトイコールラミア説はありませんけども、セントジロームの翻訳したバルゲートのラテン語の聖書によれば、リリトイコールラミアとなっています。そして、その右にいるのが、まあ、その息子のカインということになります。そして、さらにその一番右にいるのが、カインの妹イコール、まあ、妻ということになるわけです。その証拠が、この手を見てください。この、まあ、いわゆる、まあ、カインの手ですよね。この手の中指と、薬指がくっついている点に注意してください。これは、今でもなく、シグラム・マラーノの手です。マラヌスの手です。マラノ手ののはですね、もともとは隠れユダヤ教徒の別称でした。ユダヤ教徒たちは、まあ、カトリックの迫害を恐れてですね、まあ、隠れて、まあ、表ではカトリックの信者のふりをしながら裏でユダヤ教を信じていました。で、右の絵はですね、やはりミケランジェロがシスティーナ礼拝堂の天井画に描いた神の絵ですけども、この絵での中でもやはり中指と薬指がくっついています。マラナス、シグラムマラナスの手です。マラノの手です。そしてこの中で人間と神が手を、指を合わせようとしていますけども、ここでもやはりマラナスの手が表現されています。中指と薬指がくっついている点に注意してください。イコール、これが神のシンボル的なハンドジェスチャーということになります。つまりこのような形で、ここに描かれているのは神イコールキリストなんだよということを示したということになります。シグラムマラノ。すなわち、簡単に言えば、キリストのハンドジェスチャーということになります。その絵をですね、ミケランジェロがシスティーナ礼拝堂の随所に描いているということになります。そして、そのハンドジェスチャーがこの絵の中にも描かれているということになりますね。すなわち、右から二人目は神、すなわちイエス、キリストということになるわけです。キリストということになります。で、これで、まあ、証明できましたね。つまり、中央にいるのが、マリアということになるわけですね。いわゆるラミア、イコール、リリト、イコール、マリアとなっていくわけです。で、右の方が、カイン、イコール、キリストということになっていきます。すなわち、マリア、キリストはですね、それぞれが、もともとは、ラミア、イコール、リリトであり、キリストというのは、カインのこと、ということになります。これが、皆さんに今お見せできる、私の証拠と証明ということになります。Thank you.